下で積みることです。まっやかましいか。はい、こんにちは、ブルーフォスです。やっていきましょうか、バイオブレッジ。で、今回は地下潜っててね、鍵を作ってね、ちょっと脱出路を見つけていかなきゃいけないというパートになってございます。はい、さあ恐ろしいよと思ったんですけどね、あれ停電してるはずなんですけどめちゃめちゃ明るいっていうね。おうおうおう、いたな。これで倒すことはちょっと無理で、全然昼間に。ただどんどんボロボロになって弱い。ブレレレレレレ。はい、お疲れ様でした。にしてもあれだね、地下のはずなのに明るすぎるからね。本来であればそのなんか心臓おっぱいクリクリ乳首星人のところだけが光って見えるんで、なんかあれいるのかとか、どんな動きしてるのかっていうのがすごい分かりにくい状態にはなっていくんですけど、ね、こんだけ明るかったらね、向こう側でほら見えるでしょ、なんかクリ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 動いてるのが。起きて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 、危ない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 。よくもやれるがあったら復讐です。だからまぶたどこやったの時ね、めっちゃ目ガン開いてるけどね。じゃあこれで中、あーまだあれだわ、発送されてるわ普通にさて、じゃあここでアイテムが出来上がっていけば特に問題はないかな。ディルリン・ハイゼンベルクの鍵、これがなぜかね、あのこの大きいやつが急にパッて消えるっていうね。どういう仕様、溶けてなくなった。じゃあこれやってる間にこっち持っていきましょう。とこれ電気は切れてるのになぜかここのスイッチは入っているようになるっていうね、ちょっとよくわからない不思議な不思議ちゃんなんだよね。ペコペコで、ここはなんか出てくるっけ。もうね、明るすぎて何がどうなってるかってさっぱり。おお、いっぱい並んでる。なんか落ちてきそうな気がすると思ったって。おー、ちょっと待って、出てくるのかい。そっちからか、それは知らんかった。ちょっと怖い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 、ちょちょちょ、くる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 。もうそんなビビらせるのなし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 。私心臓人よりもさ、あの4分の1くらいしかないんだからさ。おやすみ。だからこうやってね、心臓を集めてね、ちょっと大きくなろうかなと思って。全然、あ、これ貫通するってこと、こいつ絶対蘇らないやつだね。で、これであれだよ、ハイゼンベルクのサイコパス診断が行われているところだからね。ロングバレロ、あー記録開始、いらね、シンプルにいらない。じゃあここで今回18回目か、そうです。じゃあとりあえず先行だ心臓を取り除いて細胞インプラント、じゃあ細胞じゃねえや、制御盤だった、まあ、制御したところでね、大してね。よし、じゃあ戻っていって、とりあえずもう一箇所ハイゼンベルクの鍵で開けるところがあるんで、そこでハイゼンベルクの、なんで鉄槌だったっけ、なんかとりあえずなんかごっついやつを作るっていうのをやっていきましょう。なんだけどここでね、また地下帝国から現れてペリカを求めた猛者たちがこうやってね、ほらうろついてるっしょ。ちょっととりあえず爆発させとこう。あ、いっぱいいる。いやあ、ちょちょ、下手くそ。あれ、あれ爆発しない。ああ間違えた、マグナム使ってた。ミスったミスった。焦げてる焦げてる、さあさあ焦がそう、燃えろ燃えろ燃えろ、フッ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 。じゃあハイゼンベルクの鍵でカチャ、これでハイゼンベルクになる。ハイゼンベルクのね、マーセナリーズがすごいことになってる感じしますよね。なんか磁場を作ってとかで、ね、完全にあれだもんね、なんかドトンなんとかかんとかとか、なんかナルトとかね、あるいはなんだろう、ハイゼンベルクなんだろう、磁場磁場の実とかダサあったりして、磁場磁場の実って本当にね、磁場を作ってなんだかんだみたいな、そんなあるのかな。まあ、とりあえずね、ハイゼンベルクのついこれをでやると、そしたら地味がバーン。
と相変わらずあれだよね、擬音語が多すぎて、まあこれ関西人特有のねあれなんでね、まあちょっと勘弁してくださいよっていう話、勘弁してくださいよ、マグナムの弾取りたいよということで、戻っていきましょうか。戻っていくときに何が起こるんだったっけ、覚えてない。こっち普通戻ってっけど、こっちと戻らないパターンとかだったら、なんか起こるのかな、なんか違う敵ところに行ったら違う敵が出てくるとかかな。たまにちょっと、ルートに従っていくっていうのは、あ、そっかそっか。これ剥がしていったらあれなんだもんね。こんな重かったら、さすがに歩くの遅そうだよね。だから、すごい重そう。機敏じゃないもんね。ただ、勝手な、やっぱり相変わらず。相変わらず一体目だっちょ。あとやっぱおっぱいは弱いね。うい、結晶まみれ。落ち。やっぱりおっぱいは弱いね。うん。男であったとしても乳首をクリクリされたら気持ちよくて感じちゃうと。ダーティオイで。使ってんだよね。もう守る気ないもんね。その装甲アーマーさえあれば私は無敵なのですって勘違いして力つけてやられていくってよくあるパターンのやつだからね。はい、お疲れ様でした。あれまだ生きてる。強っ、硬っ。こいつを盾にして、マザーミランダやってったらいいんじゃない？マザーミランダってその攻撃力別に高いわけじゃないからね。爪でガーンってやったら、何？逆に、ね、あの装甲で硬さ引っかかってバキって分けて、私の爪がーって死んでくんじゃないかな。で、均衡暴走、やべえ。さーて、これ初めてやった時さ、もういつ終わるのっていうくらい長くて、果たしてうまくできるかどうかっていうのがね、自信がないんで、もしかしたらこれをもうなんか2、30分やって、このパート、すいませんでした、お疲れ様です、さよならバイバイってなりそうな予感もする。だからこれが終わったら、まあ、このパート終了っていうところかな。さあ、果たして終わることができるのかどうか。だから、1、2、3のさ、ドミトレスク、ドナ、そしてモローのやつと比べると、段違いにむずいんですよ、これ、マジで。本当に。やったことある人はわかると思うけど、マジで段違いだからね。よしよしよし。あ、ちょ、今行ったらまずいんだけどーねー、そうだ。ほら、これが沼にはまる瞬間ってやつですよ。やばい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 。どうなるかな。こういうのなんか昔さ、なんかマリオとかさ、ボンバーマンとかあったかな、あんま覚えてないな。けどなんかそういうね、いろいろこうアニメとかゲームのキャラクターとかのさ、なんかボールを転がしながらアクションを進めていくみたいなさ、なんか自分で押したりとか傾けてみたりとかって、そういうおもちゃとかあったけど、うち一個もなくて、友達の家とかにそういうのがあったりとかするとすごいハマってやってたって記憶がある、ね、あれ結構楽しいんだよね。さてさて、タイミング合わせて、あいあいえで、あい、んん、これどこ、どうなってる、次行ったらいいのか。行け、モンスター。ああ、行けた行けた。で、くるっと。で、これ、下ろしたら普通に。あれ？で、これ行って、これくぐったら次どっか行くのかな？あれ？ああ、終わったわ。あれ？終わった？ああ、はーん、すげえ、あっけなかったでございます。ね、2回目でいけた。初めてやった時多分10回15回くらいやり直した気がするんだけど、あっという間でしたね。じゃあとりあえず地下1階まで行って、だね、せっかくハイゼンベルク工場でのやる気のなさ半端ねえな、こいつの。いつ起きんの、ねえ、ずっと寝てやがる。ああ、ちょうどいいところにいて、なんで目覚まし時計のごとくこき使われなきゃいかんのですって思うけどね。いやー、まあいいけどさ。じゃあここ開けて次がボス戦になるけど、これ行っちゃうと、あれか、めんどくさいことになる？わかんないな。どうなんだろう。まったくしぶといやつだな。わかんないかな。おしゃべりはもう飽きたぜ。まあとりあえずね、そろそろ終わりだ。アイテム拾って次ボス戦にするパッとね、取り込めるような状態にだけして、なんか一人でベラベラ、どっから見てんのっていうね、どこで喋ってんのっていう気はするけど、まあ、そんなところはあんまり気にしないでね、やっていこうと思います。で、アイテムだけ回収していって。だから次回ボス2連戦だね。うまいこと言ったらいいけどな。次回ボス2連戦やって、で、ゴリラ編やって、で、また現世に戻ってきて、終わり。
っていうところかな。うん、今回は何を求める？次回のボス戦に向けていろいろとちょっと整理していこうかね。あっという間に倒すことができるっていうことがちょっと目標としてやっていきたいと思いますんで、ね、あんまグダグダしてもね面白くないと思うからね。スナイパーライフルとかもな、どうなんだろうな、なんかそんなにいる気もしないんだけど、まあまあでも一応作っておいた方が良さげでゴンすかね。ゴンゴンゴンってなってる。意外とこうなんかパイプ爆弾だけ投げまくってたら勝てたりしてどうなんだろう、わかんない、まあ、あの僕の言うこと 95% でたらめ、そりゃ羽振りがいいですな。嫁さんにもよくたまには真面目なこと喋ってみたいな。さあこれ打ったらどんな反応？反応がない。もうこいつサボりたいだけでしょ。あ、なんか知らない間に40万も貯まってた。じゃあこれストックつけて反動を抑える。あとどうしよっかな。すべては投資の一環です。まあカスタマイズしていく。でもまあそりゃそうだよね。うん、okay。まあ、威力でもこれ以上上げてもな、これがシャドウズオブ、うん、シャドウオブビレッジとかだったらやってもいいのかもしれないけどね。よし、まあ、ちょっとでも、あの装填の回数を減らすっていうの。リロードか。戦いの重さ。である証でございます。この辺りでいいかな。うん。もうお金も使い切っちゃおうかな。そうだよね。よし、じゃあね、次回ボス2連戦頑張っていきたいと思いますので、ぜひね、あのチャンネル登録ボタン、グッドボタンを押してね、応援していただけたらこの上ない幸せでございます。ということでね、本パート終了とさせていただきたいと思います。最後までご視聴どうもありがとうございました。また次回パートお会いしましょう。お疲れ様でした。さよなら、バイバイ。